ね、りくくん。楽しい？パパ疲れてきたよ。パパ疲れてきたよ。楽しいね。これ押すよ、りくくん。はい、楽しかったです。楽しかった？もっとやってほしいって。楽しかったよね。すごいすごい。すごいね。楽しかった？もっとやってだって。かわいい。もう一回私のやるか。ちょっと待って。いくよ。りくくん、高い高い飛行機さ。りくくん、これパパ疲れるんだよ。楽しい。パパこれ疲れるんだよ、りくくん。すごい楽しそうな顔してる。また後でやってもらいな。また後でやろうね。ありがとうって。